もうそろそろノクトって呼んでもいいかな。久しぶりに死ぬかと思ったよ。やっぱり神様の力は強いな。でも俺も強いんだよね。死にたくたって死ねないっていうか。にしても粉々にするとはな。痛かったよ。いいものを見せてあげるよ。これなんだ。あ、誰のだって聞くべきだったな。見覚えあるよね。はい。なんちゃって。君にはあげないよ。どこにいる？誰が？プロンプト君ね。この先。先？テート・グラレア。わかる？うちの首都。そこまで来ればさ、会えるんじゃない？ルシスのクリスタルもそこだ。あれは死骸に効くんだ。取り戻したらどう？じゃあ気をつけて。お友達が待ってる。そろそろテートに着く頃か。ああ。どんな街なんだろうな。死骸だらけっつってたっけ。気が重いぜ。中へ入ったら要塞を目指すぞ。要塞？ジグナタスと呼ばれる巨大な軍事施設があるんだ。クリスタルもプロンプトもそこか。攻めがいがあんじゃねえか。しかし、クリスタルに死骸を駆除する力があるってのには驚きだ。そう考えている者もいるだけで、確定したとは言えないが、死骸の勢いが、夜が長くなったことと関係があるとしたら、クリスタルの奪還は、ルシスというより、世界にとって重要なことなのかもしれないな。ま、とりあえず返してもらってから。どうした？何かあったのか？さて、また非常事態か？よっ。
行くぞ。ああ、頼むぞ。帝都防衛機能段階4を発動。すべての出入り口を封鎖します。進め、止まんな。わーってるよ。ぶつかんなよ。わーってるって。今どこを走っている？隣か？線路の上だ。止まったら追いつかれるぜ。急げよ。急いでるよ。捕まってろ。壊れないはずだ。避けた先で当たるな。これレガリアなら多少の衝撃は耐えられる。運転に集中しろ。くそ、耐えろよ。ここまでか。十分。ここまでありがとな。まさか丸腰で帝都に侵入するとはな。クリスタルの力で本当に死骸どもを何とかできるのか。わ、行ってみなきゃわからねえ。足止めるわけじゃねえだろ。ああ。いつ崩れてもおかしくねえか。早く抜けよう。こっち行けそうだ。おい、イグニス、グラディオ。
準備完了。あれが下からつながってんのか。どうやって行くんだ。これでエレベーターまで行けるか。
進めそうだな。誰であってもハンターとして受け入れたい。出身や技量を問わず募集をかけたいと。ええ、今は何よりも人手が必要ですって。でもハンターというのは危険な仕事ばかりなのではという意見もありますが。いいえ、静かだな。誰もいねえのか。なんだよ、人いなさすぎ。ずいぶん無防備だね。友達見つけられるかな。早くあいつら見つけねえと。どっかにいるはずだ。気をつけて進んだ方がいいよ。しょぼい魔法しか使えないんだっけ。
専用の鍵がいんのか。なんだか順調に進めてるね。認証できません。このカードの防衛機能解除レベルは1です。この機械、鍵のレベル？使えそうじゃん。解除レベルを2に更新しました。レベル2までの扉の開放に有効です。邪魔だっつ
た最初からかよ。解除レベルを3に更新しました。レベル3までの扉の開放に有効です。友達が死んだかと思ったよね。急がないと次は本物かもよ。いい仕掛けだったでしょう。間違わなかった？本当に本物じゃなかった？心細くって泣きそうって顔だ。君たちの希望まであと少し。もうすぐ手が届く。中央エレベーターを探しなよ。そこに大事なものがあるから。はいはい、どうも。動かすやつ探してこねえと。
戦えないんじゃ王様を名乗れないね。よくやったね。これはプレゼントだ。うわっ、なんだ。